ねえねえ、青峰っち、100メートル自由形で勝負しないっすか？しねえ。もう、あれもしない、これもしない、ばっか。だいたいここに来てから一度も泳いでないっすよね。バカかおめえ。泳いだら疲れんじゃねえか。プールに何しに来たんすか？なんでプールでお菓子を食べちゃいけないんだろう。プールは泳ぐ場所であって、お菓子を食べる場所ではないからだ。じゃあ更衣室に戻って食べてこようかな。更衣室も着替える場所であって、お菓子を食べる場所ではないのだよ。じゃあもう上がろっかな。ってあれ、向こうにいるの黒チンと赤チンじゃない？本当だ、なんか話し込んでるみたいっすね。あの二人だとどんなこと話すんだろう。大方バスケの話か、中学の頃の話だろう。抵抗時代の部活練習はどうだったとか、高校ではこうしているだとかな。バスケの話か、あの二人ならありえるっすね。哲也、お前のバスケは以前よりも上達したのか？はい、今までの僕とは違います。なるほど、それは楽しみだ。とか話してるんすかね。なんだよ今の芝居は。アテレコってやつっす。お前のコピー能力はバスケにしか使えないことが分かったのだよ。元から俺のコピーはモノマネじゃないっすよ。じゃあ次は緑マッチのアテレコする番ね。なぜ俺がやらなくてはいけないのだよ。文句言うんだったらそれなりのアテレコを見せてもらわないと。あとなんか面白そうだし。俺は別に面白くない。まあまあ、ちょっとした遊びだから。哲也、いい天気だな。そうですね、明石君。とてもいい天気なのだよ。今日も一日、人事を尽くすとしよう。ラッキーアイテムをしっかりと持っているのだよ。ちょっと緑マッチ、途中から完全に自分の喋りだったっすよ。しかも天気の話とか内容もひどすぎ。ラッキーアイテムの話もしたのだよ。クロコッチたちがラッキーアイテムの話するわけないじゃないですか。さっき自分でバスケや中学の話をしてるんだろうって言ってたのに。しかし俺の芝居が間違っているという確証もないだろう。自信を持って間違ってると言えるっす。それでは次は紫バラッチがチャレンジする番で。俺もやんの？緑マッチよりはひどくならないだろうし。ねえねえ哲也、眉ゆ坊はやっぱクリームシチュー味が最高だよね。だよね明石くん、クリームシチュー味最高。でもイカスミパスタ味も捨てがたいよね。なんであの二人がお菓子の話をしてるんすか？だって何話してるとか思いつかなかったんだもん。てか全く似せる気ないんすね。緑マッチはまだ最初だけは似せる気があったのに。じゃあラストは青峰っちっすよ。え？アテレコアテレコ、クロコッチたちの会話を再現っすよ。あいつらの会話の再現だ。おい哲也、お前はどの子のおっぱいがいいと思う？俺、僕は第5コースにいるチェック柄の水着の子だ、です。ちょっと二人がそんな話をするわけないじゃないですか。ああ、ホールでする話っつったら今の話以外に何があんだ。いろいろあるんすよ。もうみんな適当すぎ。だって何話してるかなんて分かるわけないじゃん。考えたところで正解かどうかも分からんしな。まあそれはそうなんだけど。あ、クロコッチたちがこっちに来るっすよ。皆さんどうも。楽しそうに話をしていたようだね。あ、いや、そう見えたっすか。大方僕たちの会話を勝手に想像していたんじゃないか。ああ、鋭い。やはり思った通りでしたか。
バレバレだったんすね、俺らのやってたこと。クロコたちの観察眼は侮れないということか。まさか俺たちが見られている側だったなんて。さすがあの二人っすね。